うんちの後はお尻拭き。あ、出たよいしょ、拭き拭きほい。ちょっと待って、しまじろう。僕はトイレットペーパーのトレパ。しまじろうのお尻まだ汚れてるよ。ちゃんと拭いたよ。まだピカピカじゃないよ。しまじろうのお尻にはうんちばい菌が残っているんだ。うんちばい菌？うんちばい菌が残っているとパンツが臭くなっちゃうんだよ。大変だ。一緒にピカピカお尻拭きをやってみようよ。僕が教えてあげる。やってみる。うんちばい菌がだいぶいなくなったよ。やったー。さあ、お家の人にまだ残っているうんちばい菌を拭いてもらおう。お母さん。はーい。まあ、一人で拭けたのね。すごいすごい。それじゃ仕上げ拭きでもっときれいにしようね。最後はしっかり仕上げ拭き。お尻をもう一度拭き拭き。ピカピカきれいなお尻だよ。すっきりしたね、気持ちいい。うんちが出たらやるぞ。バッチリお尻拭き。うんちばい菌おさらばバイバイ。とってもピカピカのお尻になったよ。はい、トレパくん、お母さんありがとう。お尻を拭いた髪はトイレに流して。うんちばい菌バイバイ。しまじろう、うんちを拭いた手にもばい菌がついているからしっかり洗おうね。うんちの後はバッチリピカピカのお尻拭きですっきり気持ちいい。お尻ちゃんと拭けたわね。じゃあピカピカのお尻拭きできたっち。